ジェネラルからお送りしております。フットボールファンの皆さん、お待たせしました。こんにちは、ジョン・カビラです。解説には中西哲夫さんをお迎えしています。中西さん、よろしくお願いします。こんにちは、よろしくお願いします。マスターリーグディビジョン1第27節をお送りいたします。これが本日の対戦カードです。それではスターティングメンバーをご紹介しましょう。トレセゲ、タムラ、デルピエーロ、ネトネト、ダービッツ、サラジェタ、クリスチャン・ゼノーネ、ペッソット、チュトル、パラマッティ、ブッフォン、オスター・コルドナ、シアル、ブルディッゾ、ジョルイーニョ・パウギスタ、マルティネス、セルマ、トラベルサ、ビジャレアル、リケルム、スケロット、デルガド。さあ、キックオフです。華麗なドリブル。シュート、オスター・コルド。ゴール。マーベラス、スーパー、ビューティフォーゴール。ただいまのゴールシーンを振り返ってみましょう。蹴り込んだ。動き出しが素早い。ドリブル、ボールを囲んでいきます。さあ、ここからどう攻める。アンビリバボールゴール、スーパーゴール、ゴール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 。さあ、もう一度見てみましょう。田村、動き出しが素早いです。動き出しが素早いです。シュート決まった。ゴール、エクセレントゴール。得点は3対0。さあ、もう一度見てみましょう。田村、彼は本当に10分経過。危険なタックル。
ルディーズイエローカード。ハムゴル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 ギュー見たかどう。ハットトリックを決めました。よどみなく盛り上がる歓声の緑の湖で、賛辞と祝福がその水面を滑空していきます。トレト、セルマ、フィールドを走破します。点は6対0。さあもう一度見てみましょう。ねじ込んだ。デルピエール、得点は さあここからどう攻める。ガンガンプレスをかけます。シュート入った。ゴール、もう一度見てみましょう。デルピエーロ、動き出しが素早いです。前半30分経過、田村必要にチェックを仕掛けます。動き出しが素早いです。ゴール、なんてアートだ。すごいスコアになっています。ただいま、チャンスボールになるか。田村、ゴール、マーベラス、スーパー、ビューティフォーゴール。素晴らしいゴールです。大変な試合になってまいりました。さあもう一度見てみましょう。ねじ込んだ。動き出しが素早いです。アンビリバボール、ゴ
いスコアになっています。試合になってまいりました。さあもう一度見てみましょう。ねじ込んだ。ここで前半終了。前半戦が終わったところで途中経過をお伝えします。さあ中西さん、ここまでの試合どうご覧になっていますか？そうですね、非常に見どころの多い試合でしたね。この調子で頑張ってほしいです。はい、どうもありがとうございます。それでは後半戦に期待しましょう。後半戦キックオフ。6番中へ上げる。8対プレー出ています。デルピエシュート。見たか、ゴール。すごいスコアになっています。ただいまのシーンもう一度振り返ってみましょう。蹴り込んだ。決めました。今日はキレキレですね。スタンドは男の挙げたゴールの余韻に浸っています。ネトレト大車輪の活躍。ハットトリック。天才のエスプリをまざまざと見せつけられた気がいたします。ビジャレアル、デルピエール、スペースを見つけた。トレセグ、入った。ゴール。ブリリアントゴール。大変な試合になってまいりました。さあもう一度見てみましょう。蹴り込んだ。ボールを囲んでいきます。
シュートなんてアートな、もはやノーガードの打ち合いといった様相を呈してきました。プレスをかけます。これはファールです。 PK を与えられました。ゴール、マーベラス、スーパー、ビューティフォーゴール。さあ、もう一度見てみましょう。後半25分、リザーブの選手が体を動かしています。おっと、足がかかった。交代した選手がサポーターの声援を受けています。ゴールキーパーが味方を鼓舞するように大きな声を上げています。クルゴール、大変な試合になってまいりました。さあ、もう一度見てみましょう。トレセゲ動き出し、味方を探しました。フォローが一緒ですね。ピッチを駆け上がる、決まった、ゴール、今のゴールシーンを振り返ってみましょう。蹴り込んだ、華麗なドリブル、もう一度見てみましょう。ねじ込んだ、動き出しが素早いです。サラジェタ、
点による一方的な試合展開でした。それではまず中西さんに試合について伺いましょう。そうですね、3点目以降集中力が切れてしまったようですね。はい、どうもありがとうございました。残念ですがこの辺でお別れの時間です。実況は私ジョン・カビラがお送りいたしました。解説は中西哲夫さんを迎えてお送りしました。中西さん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。それではサッカーを愛する皆さん、またお会いいたしましょう。さようなら。